こんにちは。今日は秋冬の胃袋をつかむ美味しい節約レシピ。寒暖差が大きく体調を壊しやすい季節の変わり目なので、美味しく健康的で体の調子を整えていくメニューにします。1週間分のメニューをラベルに書いたら IKEA のバリエラに袋をかけていきます。あとは1週間分のラベルを置いていきます。材料は概要欄に貼っていますのでご覧ください。では行きましょう。いつものチャプチェも具材をキノコに変えるだけで秋の味わいに。玉ねぎは7ミリほどの厚さにカットしたら、人参は千切りに細かくカット。お好みで短冊切りでもいいです。牛肉薄切りはカットされているものなので、塩コショウしたら軽く混ぜて、早速袋に詰めていきます。さっきカットした玉ねぎと人参も、今回はしめじを入れていきます。お好みでエリンギや舞茸でも OK です。醤油大さじ3、酒大さじ2、みりん大さじ1、砂糖大さじ1強、鶏ガラスープの素小さじ1、コチュジャン少々、なくても大丈夫です。にんにくチューブ 1,2 センチ、生姜チューブ少々入れたら完成です。空気を抜いて冷凍庫に保管していきます。解凍プレートで解凍しました。春雨をお湯で戻しておいてください。火は弱めの中火で蓋をして、具材に火が通ったらお湯で戻した春雨を加えて混ぜたら完成です。優しい秋の味わいでとっても美味しかったです。メンチカツや揚げ物って敬遠しがちなんですが、下味冷凍だとすごく簡単なので試してみてください。キャベツはブンブンチョッパーでカットしても時短になります。合いびき肉を入れたらキャベツは2回に分けて混ぜながら入れると均一に混ざりやすく馴染みやすいです。混ぜたらあとは調味料です。コンソメ小さじ1弱、塩コショウ少々、片栗粉大さじ1強。これも軽く混ぜたら完成です。空気を抜いて揉み込んだら冷凍庫へ保管していきます。解凍プレートで解凍しました。火はつけずフライパンに形を整えて、マヨネーズもしくはチーズを乗せていきます。マヨネーズが切らしてしまっていたので、今回はチーズでやります。この上にパン粉を乗せたら、弱めの中火で蓋をして軽く火を入れます。裏面が少し焼けたらひっくり返して、この上にさっき乗せたチーズを焼けた方にまた乗せます。パン粉を適量乗せていきます。焼けたら裏返してから油を軽く周りに落とす。衣がカリカリに焼けてから串で刺して透明な煮汁が出たら完成です。ソースはオーロラソースがおすすめです。カリカリでジューシー、とっても美味しかったです。ごぼうは秋冬に食べたくなる食材です。このくらいの薄さに斜めにカットしていく。今回はごぼう中サイズ2本分使っています。水にさらして 4,5 分置いたらキッチンペーパーで押さえて拭き取りをする。あとはさっきカットした鶏肉と水気を切ったごぼうを詰めていきます。あとは調味料です。醤油と酒大さじ1ずつ、生姜チューブ少々、片栗粉大さじ1。別ダレを作ります。醤油大さじ3、みりん大さじ3、砂糖大さじ1。入れたら軽く混ぜたら完成です。空気を抜いてタレと一緒に冷凍庫へ保管していきます。冷蔵庫で自然解凍です。フライパンに出したら片栗粉大さじ 2.5。 これを軽く混ぜてなじませていきます。油を少し流し入れてから火は弱めの中火で焼いていきます。お箸で固まらないように混ぜながら焼き色をつけていく。両面に焼き色がついたら別ダレをさっと流し込みます。お肉に火が通っているので火は中火でタレを絡ませる。最後にごまを振ってタレが絡んだら完成です。ごまの香りと鶏肉の相性が抜群です。もも肉は大容量パックを買ったのでまだ続きます。鶏肉は少し大きめの一口サイズにカットしていきます。カットしたら袋に詰める。長ネギは1本分、斜めに 0.5 センチほどの厚さにカットして、これも袋に詰める。ネギの代わりにキャベツでもいいです。ああとはニンニクをスライスして袋に入れたら調味料です。
牛乳 100ml、オイスターソース大さじ2、片栗粉大さじ5、小麦粉大さじ 2.5 入れて混ぜたら別だれも作っていきます。醤油大さじ3、みりん大さじ3、砂糖大さじ1強、オイスターソース大さじ1、混ぜたら完成です。空気を抜いて別だれと一緒に冷凍庫に保管していきます。解凍プレートで解凍しました。フライパンに出したら火は弱めの中火で蓋をして蒸し焼きにしていきます。途中ひっくり返して鶏肉多めなので蓋をして火をしっかりと通していきます。別だれは 600W で1分レンチンしてください。焼きそばと一緒に食べました。とっても美味しかったです。玉ねぎは繊維に沿って薄切りにすると炒める時に時短ができます。人参はお好みで乱切りにカットしていきます。鶏肉はもも肉です。一口サイズにカットして袋に詰めていきましょう。もも肉と人参、玉ねぎ、昔から作っているホワイトシチューは子供の好物。秋レシピにきのこを足して旨味がアップします。これで完成です。空気を抜いて冷凍庫へ保管していきます。レンジで解凍しました。バターを入れて火は弱めの中火で蓋をする。玉ねぎの水分が出てきたら混ぜて塩コショウを。野菜が柔らかくなったら火を止めて小麦粉大さじ4、これを余熱で溶かしていきます。すぐ溶けるのでダマを残さないように混ぜる。牛乳 300ml とお水250を入れたらコンソメ3個入れます。蓋をして火は弱火か弱めの中火で煮詰める。とろみがついたら完成です。秋といえば我が家はこのシチューとっても美味しかったです。レンコンの食感と香りが大好きで秋レシピを作りました。レンコンは1センチ弱の厚さにカットしたら四つ切りにして酢水に浸しておきます。さつまいもは少し大きいので半分にカットしたら1センチ弱の厚さにカット。大きいところはこれも四つ切りにして水に浸してアク抜きをしておく。鶏もも肉も一口サイズにカットする。切ったら詰めていきます。もも肉と水気を切ったレンコン、さつまいもも軽く水気を切って詰めたら完成です。別だれです。お酢大さじ2、醤油大さじ1、みりん大さじ1、砂糖大さじ1。空気を抜いてタレと一緒に冷凍庫に保管していきます。解凍プレートで解凍しました。火は弱めの中火で蓋をして蒸します。鶏肉に火が通ったらタレを投入して混ぜたら蓋をする。タレが少なくなって具材に染み込んだら完成です。芋とレンコンの組み合わせがとっても美味しいです。炊き込みご飯って秋冬になると必ず食べたくなるので、大好きな鮭と明太子で釜飯風のレシピ。鮭は2つ分を5等分ぐらいにカットする。袋に詰めたら明太子も一口サイズにカットしていく。きのこの出汁が美味しいのでお好きなきのこを入れてください。我が家は舞茸としめじを今回たくさん入れています。さっきカットした明太子も入れたらあとは調味料です。めんつゆ大さじ2強、白だし大さじ1、酒大さじ1。空気を抜いて冷凍庫に保管していきます。解凍プレートで解凍しました。お米を2合研いだらつゆだけ先に入れて、お水は白米の 1.6 合目盛りまで入れてから具材を投入。解凍しておいたのをさっと全体的に入れていきます。いつもの炊飯器で炊いて混ぜたら完成です。釜飯のような味わいでとっても美味しかったです。メンチカツの時の付け合わせに作った時短調理。600W で4分チンしたら冷まして皮を剥きます。ウインナーを4本分ほどカットしてじゃがいも、フォークかスプーンで一口サイズに潰していきます。カレー粉もしくはコンソメ顆粒を小さじ1弱振りかけて、ガーリックパウダーを少々、均等にざっくりと混ぜたらケチャップを全体的にかけます。コンソメやカレー粉なしならケチャップ多めでもいいです。あとはチーズをたっぷりとかけてトースターで5分焼くだけです。子供がめちゃくちゃ喜んでくれます。美味しかったです。
今回は節約と美味しい秋冬の下味冷凍レシピ7選を作っていきました。仕事とリハビリで忙しく更新が遅くなってしまいましたが、皆様はいかがお過ごしでしょうか。秋冬の味覚の美味しい季節になってきたので、しっかり栄養をとって元気にお過ごしください。また最近寒暖差があるのでお体にご自愛ください。次回は冬の下味冷凍レシピです。ご視聴ありがとうございます。またお会いできますように。